学校の給食室から SOS。真夏の給食室は40度超えも。という記事が話題になってる。学校の給食室にエアコンがなく、熱中症になってしまいそうで助けてほしい。という情報が提供されたみたい。エアコンが設置されていない学校の給食室は、調理中40度を超えるらしく、あまりに過酷な環境。ネットでは、なんで早くエアコンを設置してあげないのとか、教室などもエアコンが必要かもしれないけど最優先で設置してあげて。などのコメントが多数。一刻も早く設置してあげるべき。労働環境を改善しなきゃ。普通に生活してるだけでも暑いのに、調理中の室内は地獄じゃん。